機体損傷、機外人内、再起動失敗。はあ、やっと止まった。見た目はボロボロなのにかなりしぶとかったね。内部構造は今まで見たどの個体とも異なります。まるで最初から戦闘用として作られていた、そんな感じでした。しかしどうしてここにこのようなものが。くそくそくそ、なんでこうなるんだよ。せっかく使えそうな不良品を見つけ出したんだ。てめえらよくも。不良品ですって。ということはこのようなエイジムが他にも。あのこのエイジムはどこで見つけたんですか。よく聞いてくれた。それはな、ボスが廃棄場に止まってたスクラップ回収車の中から見つけたもんだ。バカ野郎、素直に答えてどうすんだよ。あ、やべえ。先ほど見かけた製造ラインではこのタイプは見当たりませんでしたけど、ひょっとしてスピライトが秘密裏に作ったものだったりします。んなもん答えるわけねえだろ。こうなっちまった。死ぬ覚悟はできてんだろ。結果は分かりきっているというのに、まだ私たちに挑むつもりですか。おいおい、俺を不良品と比べられちゃ困るぜ。でも兄貴があのゴミと模擬戦やった時はどっこいどっこいでしたよね。うるせえ。俺そっちの味方だよ。とにかく手加減はしねえぜ。アイアンチルドレンの本気ってやつを見せてやるよ。あ、そのセリフ、いわゆるフラグってやつですよね。私知ってます。ちょっと緊張するけど頑張るよ。うら、これ以上好き勝手はさせねえぜ。私の活躍どうだった？